皆さんこんにちは、夏香です。今日は SNS でたくさんコメントをいただいていた夏の前髪の巻きと巻き髪の講座をやってみたので、まだ多分ちょっと分かりにくいかなって思うんですけど、ぜひよかったら最後まで見てください。それでは行きましょう。どう？はい、それでは最初に前髪から巻いていきたいなって思うんですけど、前髪のコテはテスコムのストレートアイロンを使っております。これはいつも180度で巻いてます。前髪はよく質問で聞いたんですけど、とりあえず朝起きて顔洗って、前髪も一緒に全部根元から濡らして、ドライヤーでしっかりまっすぐまで乾かしてからアイロンをちゃんと通すようにすると、うまく前髪が巻けるかなと思います。そしたら次巻いていきます。最初に真ん中を挟んで3分の1ぐらいまで来たら、これ、あ、すごい巻きすぎた巻きすぎた、あったー、うわ、やばいってなったら、こうやって癖をつけます。巻いてくるんってなった状態を横でこうポテッと押して、とりあえずちょっと癖をつけます。さあ次、端っこをちょっと、端っこと真ん中の3分の1を一緒に取って、一緒になるようにくるんっていきます。手はこうくるんってさせるだけです。そしたら次、の一番端っこの方も一緒に真ん中の3分の1と取って、前髪をくるーんすごく整えて、多分絶対こうやって段差とかできるから、そうなったら最後に揃えて押さえて冷めるのを待ちます。これで前髪はいつも完成です。そしたらこの端っこのこの短い毛、これは前髪シースルーにする前まで、これも前髪で夏のここを今伸ばしてるんですけど、それをストレートアイロンでストレートにします。これで前髪は完成です。後ろを巻いていくんですけど、夏の今の髪の毛の長さが胸下のへそ上ぐらいのエクステをつけていて、この長さなんですけど、これを今から巻いていきます。朝起きてなんか髪とかすスプレーをシュクシュクシュってやって、髪の毛を溶かした状態でこの状態です。なのでコテはクレイツの 32mm を使ってます。これも180度でいつも巻いております。そしたらいつもブロッキングをしていくんですけど、エクステをつけてるから髪のボリュームっていうか髪の毛の量が増えているので、この10円ハゲなんですけど、この10円ハゲの下のこめかみぐらいから半分に巻けます。じゃあ彼のこの頭の状態でやっていきます。ただこれぐらいしか量は残らないので、後ろからいつも巻くんですけど、これぐらいを後ろから取って、後ろは外巻き、ミックス巻きをいつもやってるんですけど、一番最初は外巻きから始めます。でコテを髪の毛を2回ぐらい通したら、後ろは下の段は結構きつく巻いて、上の段を緩く巻きたいので、下の段は根元ギリギリまで結構巻きます。アイロンを滑らせて、ちょっと置いたら下にずらして巻いて、一番上のところがあったかいところから外れてくるので、そしたら下にキルンって振ります。このまま、そしたらこのまま毛先を巻き込んで、毛先を最後丸ってやってピンって取ったら巻けます。そしたらこれはこのまま放置します。そしたら次、
内巻きをやっていきます。で結構巻く時に何て言うんだろう、段差ができちゃう人がいると思うんですけど、まっすぐ分け目をにして取ることがポイントです。そしたらもう一回温めて、次は内巻きにしていきます。で外して巻いて巻いて、最後もしっかり中に入れて、それで完成です。これをずっと繰り返していきます。エクステなので途中にこういう短い地毛が出てくるんですけど、地毛は地毛だけで外巻きでちょっと巻いてやめて、そんなにきつく巻くと浮いて出てきちゃうので、ゆるく地毛は巻きます。あんまり横で巻きすぎると可愛くない巻きになっちゃうので、なるべく縦で閉じて巻いて、付け先もしっかり一つに決めて巻いていきます。で半分は完成。じゃあこっちも外巻きからスタートします。そしたらここのこうやってやった時に下の毛が浮いてくると思うので、下を先に巻いちゃいます。こんな感じ。で、下半分はどっちも完成です。で、このまま放置して、この頭の上をやっていきます。いつもはブラシでちゃんとブラシするんですけど、ブラシを忘れたということで、手口でやっていきます。こちらから髪を巻いていきます。上の髪は下の髪よりちょっと気持ちいいね。して下の毛は真ん中から下、ここから下を全部意識して一回巻きます。巻き方は全部一緒です。半分をやっていきます。先の髪外巻きだったらちょっと上から巻いてもあんまりボリューミーにはならなくて、こんな感じ引っ張って巻けば上手いぐらいになります。そしてこれも外巻き。そしたら次、この触覚ちゃん、この触覚ちゃんの右側の子は右で普通にこのまま挟んでワンカールしてスルンって抜くとこういう感じになります。押さえるとストレート気味になります。で問題はこっちなんですね。こっちはこうやって巻いちゃうと癖が強くなっちゃうので、こっちを反対に持って挟んで外側にこうクロンってワンカールしてそのまま抜く。そうすると同じようにうまい感じに抜けます。え、ちょっと今日巻き上手くないですか？いつも上手で、今日、まあ、今日上手かもしれない。してこっちは多分まだ暑いので、こっちはちょっとほぐしでほぐします。ほぐしたらこんな感じになるんですけど、ちょっとここら辺にボリュームが欲しいなと思ったらエクステだけを取って、エクステをつけている子はエクステだけを取って、エクステをつけてない子は髪の毛のトップからめっちゃ何ミリ、1ミリとか3ミリぐらいの髪の毛を取ってこう根元から巻いてあげるといい感じにボリュームが出ると思います。なるべく上の上目についているエクステをこうやって取って
で、これは前だけじゃなくて後ろにかけてもちゃんと巻いてあげると全体的に綺麗な巻きになると思います。で、ちゃんと後ろのエクステを持ってきて根元から巻きます。足りないなと思ったら、足りないところからエクステだけでこうやって取って、ここを巻きます。根元からこれを抜いて、こっちは完成なので、こっちも同じように手ぐしで手ぐしてから巻いていきます。なるべくこうやってボリュームを出すときの巻きは外巻きの方がおすすめです。顔周りを内向きにするとすごい甘い感じの香り、ロリータっぽい感じの香りになるので、こんな感じです。そしてあとは気になるところを微調整してみます。完成しました。そしていつも最後にワックスをつけます。これがいつも使ってるヘアワックスなんですけど、ザ・プロダクトっていう、なんか美容師さんから、夏がいつもやってもらってる美容師さんから教えてもらったやつなんですけど、なんていうの、ちょっとオイルっぽい感じなんだけど、中身はこんな感じで、これを爪で、ね、これくらい取ります。もう一回このくらい取ったら手に爪に何にのせて、下からバックも取ってします。内側にバーンって取いてあげて、でちょっとボリュームあるなと思ったところはワックスで押さえてもいいし、ボリューム出したいところはこうむしゃむしゃっていい感じにワックスが馴染むかな。いや全然ベタベタするワックスじゃないから、結構みんなの手出しやすいんじゃないかなと思います。初心者の方でも全然使えると思います。で、いつもこの後に V4 ファイルを振り巻きます。で、V4 ファイルを前髪にガチガチにこう10往復ぐらいずっとバーってやってかけて、後ろもバーってかけたら完成です。じゃーん、こんな感じで夏のいつもの巻きは完成するんですけど、夏はずっと自分で巻く方が好きで、お母さんとかにも巻いてもらったりしてたんですけど、納得いかなくて巻いてもらって、でも文句は言えないから、それなら自分で巻けばいいじゃんってなって自分で巻き始めたのがきっかけで、小学校ぐらいから自分でずっと巻いてた気がします。ずっとロングだったから。こんな感じで絶対みんなも慣れたらすぐ10分ぐらいでパパパって終われる巻き髪なので、よかったらやってみてください。それでは見てくれてありがとうございました。高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。バイバーイ。